はい、皆さんこんにちは、こんばんは、りょうがです。ガリゲーチャンネルへようこそ。ねえ、初めて行ってみました。なんでもないです。デトロイトビカムヒューマン続きをやっていきたいと思います。前回ね、交わる運命、この辺、マーカス編、カーラ編と、ありまして、ね、3人が、一つの場所へね集ってねえ、まあ、無事3人とも、まあ、主人公3人はね、生き残ることがね、きっと多分死もありえたと思います。生き残ることができました。この先ね、一体どうなっていくのか非常に楽しみではありますが、先ほどね、この収録が始まる前、クロエがなんか話しかけてきたんですけども、忘れないでと、あなたのなんだっけな、選択が本当になんか未来を決めるよみたいな、死もありうるのですよということを、言ってきましたのでですね、はい、進行状況をストーリーチャートで確認できるってご存知ですか？もちろん知っております。他のプレイヤーが取った行動も確認できます。他のプレイヤーがね、取った行動もね、まあ、見れるということなんでね、ぜひね、皆さんもね、まあ、やる際はね、他のね、プレイヤーもね、見てみてみようかね、そんな感じでしょうか。まあ、いや、とりあえず、かなりここからは、ここからというか、ね、まあ、もう初期からそうなんですけども、より一層、選択肢相当悩むと思いますが、皆さんもね、自分だったらどうするかとか考えながら見ていただけたらなと思います。それでは続きやっていきましょう。これどうなんだろうね、前の時は誰か一人というか、もう3人のねチャートでしたから、次がどうなるんだろうな。コナーなのか、マーカスなのか、カーラーなのか。まあ無事逃げられたからといっても、逃げ場がないんだよな、きっと。どっかに集まってるんでしょうかね、これは一体。お、マーカス。あれ？だよね、カールの家だよね、これ。え、カールに会うの？お。セキュリティの解除。お帰りなさい、マーカス。え。カール。カールでもまだ生きてたんだね。どこにいるんだろう。下なのか上なのか。とりあえず下見てみるか。ん？なんだ？はい。なんですかね、これ。なんだろう。横顔でした。動いてないぞ。ちょ、スイッチ入れられない？無理か。あ、これ鏡見られるのかな。再生するってなんだよ。あお、生きてたんだな。気を失っただけなんだ。反省してると。変わってる、こいつ。なんか成長しているというか、変わりましたね。なんだっけね、名前。レオンみたいな、そんな感じじゃなかった？レオじゃなかった？僕の中でカールのレオやめるんだが頭に残ってるんですが、多分レオだった気がします。多分絵描いてるんじゃないかなと思うんですが、懐かしいね、ここ。覚えてますかね、あそこにね、ほら、朝食を用意してみたいなありましたけども。あ、ピアノ弾けるのかな、これ。カールに会うと。弾けるなら弾いてみるか。何ですか？あ、ちょ、ごめん、ごめんね、ちょっと待って。なんだろう。ちょっとピアノ弾こう。あ、ごめん。ピアノ弾こうぜ。いやー、なんか思うことがあるんだろうな。だって、僕たちはね、途中の生活からプレイしてますけども、それ以前があったわけですからね。もうずっと長いこと、ね、カールの
介護というかをしていたんじゃないかなと思いますが、お、ここにいないな、いませんね、寝室に。あら、飾ってくれてるぞ、まだずっと。これあれだよね、確かマーカスが書いたやつですよね。普通マーカスに対して何かこう嫌な思いだったりとかがあるならねえ、あの絵もう捨てるんじゃないかなと思いますが、なんだよ怖い絵描くなよ、首が外れておりますけども。ここにいなかったか、何か絵を描いてるかと思ったんですが、まあ夜だから寝室にいるのかな。だとしたら上ですね、上に行きましょうか。あ、何ですか、細かいねこういうところも。さあそんな感じで、うん、懐かしいね、昔のままだ。さあ上に行ってみましょうか。多分ここには、あ、一応キッチンも見てみるか、もしかしたらね、なんか新しいアンドロイドがいるのかもしれませんし、ちょっと細かく見よう、ちょっと一応ね、雑誌ないから大丈夫かな。あとでちょっと机の方も見るか。よいしょ、こっちはいけないですね。ないかな、何かないね。2階でしたね、上行こうか、あっちね多分。カールに会ったとしてね、レオに危害を加えてしまったんだよな、手を出すなと言われていたのにバーンと押し倒してしまったけども、その後行けと。誰だ、おっ、どうやって入った、新しいやつがいるぞ。カールに会わせてくれ、カール様には会えない、帰ってくれ。おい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 、これは困ったぞ。え、ちょっと変異体にさせんじゃないでしょうね。おいおいおい、いいのそれさせて。でもそれしかないからな、するか。すいません、頼む、どうしても会いたいんだ。今までで一番弱っているんだ。感じ、あ、弱っ、あっても話ができるかすら。嘘だろ、カールがもうそろそろでっていうことなのかな。話ができるかすら、でも思いを伝えることはできるんじゃないかな。あー、カール弱ってるよ。カール、マーカス、喋れる、来てくれたのか、ずっとあなたに会いたくて、どんなに会いたかったか。どうしたマーカス、謝らなきゃだもんね。あ、でも、あ、宿命、戸惑い、厳しい現実、戸惑いじゃないかな。僕はどうすればいいんですか、うん、カールに何か聞きたいでしょう。世界が壊れかけていて、正しいことをしたいのに、うん、答えが欲しいのに、疑念と疑問が湧き上がってくるばかりなんです。世界は恐怖に支配されている、うん、他者への恐怖、未来への恐怖、私のように老いてしまった、うん、もう長くは持たんだろう。助言、決断、怒り、助言、決断、いや、決断しよう。僕は誰の血も流したくなんかない、うん、でも黙っていれば殺されるだけです。みんなの運命が僕の肩にかかっているのに、僕にはどうしたらいいかわからないんです、うん、時間がきっとないだろう、弱ってるんだろう。助言なんか言ってる間に。お前は私の息子だ。息子だと。血の色が違ったとしても、お前は私の意志を受け継いでいる。カール。たとえ世界が闇に包まれたとしても、闇から救い出す者たちが現れる。お前もその一人だ。救世主になると。闇に立ち向かえ。だが決して飲み込まれてはない。カール、闇に飲み込まれてはいけないと。
そしてここは何でしょう、教会かな、教会だね。これはマーカスのままかな、マーカスのままだね。カールの家に寄った後に来たんですね、ここに。なるほどね。迷ってたからね、ずっとどうすればいいのかと思うようにいかないと、誰も血もね流したくないのに。さあ生き残りのアンドロイドたちが、壊れかけの方もいらっしゃいますね。あそこにいるのはジョッシュかな。中身語りかける、かん、カーラに謝罪する、コナーの運命を決める。何ですか運命を決めるって。とりあえず仲間かな、ジョッシュとノースに話しかけようか。そのね、目的を果たしちゃうと次に進んじゃいそうなので、上からやります。ジョッシュ、ボロボロだな奥のアンドロイド。お前は俺を救った。そっか、助けたもんね。お前のおかげで自由になれるかもしれない。意見が合わない時もあったけれど、うん、目標はきっと同じだろう。俺はお前に、うん、ついていくつもりだ。決意があると。いい仲間だな。うん、そしてノースはどこにいるんだろうな。こいつは、こいつノースか。ノースだな多分。うん、恋人だからねノースは。状況、生き残り、傷、傷、そう、撃たれてたよね。大丈夫か。平気。どこ撃たれたの。弾は部品に当たらなかったから。ああ、よかった。私のせいで死んでいたかもしれないのよ。仲間のことを考えて行動して。その結果がね、あれですから。状況、状況は？奴らは可能な限りのリスクを避けるために、アンドロイドを集めて収容所に連れて行って、駆除すると言って。駆除か。数時間もすれば俺たちだけになる。絶望的だね。生き残り、収容所、生き残り。何人生き延びたんだ。何人いるんだ今。数百人。数百人が減ったね。あとはみんな街中に隠れてる。あ、でもきっと街中にいるのか。爆破してなかったらみんな死んでいたわ。うん。数時間で決着がつく。世界が変わるの。じゃなきゃ私たちが滅ぶか。マーカス、あなたが決めるの。どんな選択をしようと、ついていくわ。愛してるわマーカス。愛してるわ。ノースもついてきてくれると。あら、接続しちゃって。何なんだろうねこれは。何か共有をしてるのかね、何かしらを。さあ、仲間に語りかけたんじゃないかな。カーラに謝罪する。カーラはどこだ。あ、いた。アリスと一緒にいますね。話す。俺たちといれば安全だ。そうか、間違ってたよ。置いてっちゃったもんね。街を出るんだ、まだ。そして巻き込んじゃったのか。アリスをここから連れ出せればそれでいい。ルーサーが。最終バスに乗らないと。今ならまだ国境を越えられるかも。うん、できるだけねサポートをした。どうした。みんなを救って。カーラの思いもマーカスに託されたと。うん、そしてコーナー、コーナーの運命を決めるって何。どこにいんだコーナー。ん、あ、コーナーか。運命を決めるってなんだよ。
僕のせいで人間にジェリコの場所がバレた。そっか、そういうことか。こいつが突き止めたんだもんな。バカだったよ。利用されてると気づかずに。すまなかったマーカス。運命を決めるってそういうことか。僕を信用できなくても無理はない。殺すっていう選択肢あんのかよ。いや、許す一択だろ、これは。僕は絶対に許します。君はもう仲間だ。ここが君の帰るべき場所だよ。結局救われたからね、このように。サイバーライフの倉庫に何千ものアンドロイドがいる。目覚めさせて仲間にできれば戦況を変えられるだろう。まさかサイバーライフタワーに行くつもりか。コナン、自殺行為だ。信用されてる。そっか、コナンは信用されてるのか。入れてくれるさ。あそこに侵入できるのは僕だけなんだよ。行けば間違いなく殺されるぞ。そうかもしれないな。でも統計的に予想外の出来事が起こる可能性は残されてる。ほう。気をつけろよ。仲間なんだな、もう。コナー、心配だな。ジェリコ、軍と仲間に自分の決断を、伝えると。これはなんか壇上に登ればいいのかな。あ、そうだね。話すと。ほう、決断をどうするのか。人間は我々アンドロイドカールに会ってきたからね。絶滅させる気だ。うん、今も仲間は収容所に入れられ破壊されている。決断の時が来た。我々種族の未来を決める、うん、決断。世論は支持されている。これは危ない戦ないのね。時間は収容所を攻撃しアンドロイドを解放する。平和的な行進を行い政府に圧力をかける。まあ必然的にデモになるわな。うん、平和的な行進今までも行ってきたし、何よりその世論が支持なんですよね。現段階でも支持されてるし、きっとこれからね、平和的な行進を行ったら、わかんない、世論が上がると考えて、なんかこう、世論も味方にしちゃうみたいな。で、なんだろうな、きっとね、それこそね、危険だと思うんですよ。その政府たちは、もうね、無慈悲に僕たちを殺すわけですから、僕たちですって、僕がもうアンドロイド側になってますけど、アンドロイドも、ね、もう、蹂躙しているわけですから、その犠牲ゆえに、アンドロイドのその立場というものを確立するか。僕はね、革命側は選択したくないので、きっとね、カールのなんだろうね、さっきのなんだろう話がなければ革命という選択肢ももしかしたらあったかもしれませんけどね。え、血の色は違えどとカールの意思を継いでいるわけですから、うん、デモを行いたいと思います。分かってる。みんな怒っているんだろう。うん、きっとみんな攻撃したいんだろうな。うん、だけど暴力では解決できない。平和的に話し合い、人間に正義を求めよう。うん、心が残っているなら聞いてくれるはずだ。ダメでも残された仲間が戦い続けてくれる。うん、最後の一人までね。みんな覚悟はいいか。よう、やる気になってきた。バレない？大丈夫？この声でバレない？マーカスコールが怒ってますみたいな、近くの教会からマーカスコールが怒ってるんですけどっていうサイバーライフへの通報は大丈夫ですか？さあ、そんな感じで、魂の夜マーカス編が終了いたしました。兵隊が集結し、結果マーカスが仲間のためにデモを行うことを選びました。あ、コナーも見れるんですね。あ、魂の夜コナー編。これ何？何もなかったですよ、これ。コナー編は
何これ、何もなかった。魂の夜この辺は何もありませんでした。なんだろうこれ、何かあったのかな。きっとあれかな、ソフトウェアの異常、変異体になっていない場合、その今アマンダ裏切りになってますけど、そのどっちかというとアマンダ側についていた場合、きっとコナーが今なんかやってるんでしょうね、操作か何かを。もしかしたらそのきっと選択肢だったかと思います。あのマーカス側じゃなかった場合ね。一方ね、マーカス側ね、こっちのなんだろう、この謎のね、選択肢もありましたが、あ、これはレオが怪我した後カールの体調が悪化、こういうね、アンロックがありっていうことなんで、きっと人によってはここの話はなかったんでしょうね、このカールに会うという。まあね、無事、カールに、無事というか、まあね、カールに会うことがずっとね、会いたいと願っていて。あー、まあ、なんか2箇所あったな、これ。何だったんだろう。あれじゃないかな、最初、家の中をさ、なんか、ちょっと時間潰す間、なんかちょっと遊んでていいぞって言われたときに、ピアノと本と、なんだっけ、ほら、もう一つ、なんだ、ほら、囲碁じゃなくて、将棋じゃなくて、ほら、ね、あれですよ。ね、あるじゃないですか。な、もうごめん、わかんない。なんかわかんないわ、あれ。わ、わかるでしょ、あの、マスがあってさ、ね、ほら、ナイト、みたいな、ナイトを、前に、みたいな、ほら、ね、わかりますでしょ、伝わるでしょ、ね、その 3択あったじゃないですか、きっと、あの時に何を選んでたかで、この2つもできたんじゃないかな、それぞれ、本を読む、あれをやる、ね。で、まあ、レオのメッセージね、あの、レオも、そう、合ってたね、名前、レオもね、すごい、あの一件があってからはすごい、なんだろう、変わって、結果的にカールにとってそのね、親孝行じゃないですけど、薬もやめると言っていてね、そのカールのね、息子であることを誇りに思うと言っていましたね。カールはとても嬉しかったんじゃないかなと思いますけども、2階にいてね、新しいね、看護師がいましたけども、まあ、弱っていて、なんだここは、告白する以外に何かあったのかな、告白して何かがありましたね、なんだろうここ、気になりますけど、何かがありましたが、まあ、カールの、まあ、助言じゃないけど、まあ、助言かな、お言葉というか、まあ、を聞いて、教会、残りの生き残り、変異体が集う場所へ来ましたけども、これもう一つ、なんだろう、あれか、多分もう一人の、今ね、死んじゃった、あいつと話すところじゃないかなと思いますが、コナを殺すというね、選択肢もありましたが、僕はね、見逃しました。で、なんか、なんだっけ、サイバーライフに数千体の、アンドロイドがいる、そこに乗り込むという話になっていましたが、これからどうなるか分かりません。上のね、選択肢、これ何だったんだろうね、この3つ。何か分かりませんが、こっちにもね、選択肢がありましたが、結果、マーカスがね、仲間のために、デモを行うこと、こっちの選択肢があれだね、攻撃だね、きっと。行うという選択肢もありましたが、私は、デモを行うことを選びました。ねえ、分岐点がね、それ本当に、まあ、前回もね、前々回もたくさんありましたが、その、昔選んだ選択肢の分岐点が、ね、この未来、この選択肢になってきてるというのがかなり、感じられる話にどんどんなってきましたがね、ちょっと難しいな。アマンダ裏切りっていうのがちょっと怖いですけどね。多分ね、アマンダはあれ本部だったんだろうね、なんか概念みたいな感じじゃなかった、きっと目つぶってみたいな、あの世界に入って、であそこでも目つぶって現実世界に戻るっていうのがあったので、でも現実世界じゃないんだろうな、あの、なんでしょうね、あの、なんか未来の日本庭園みたいなところは。そしてね、ハンクとね、これからどうなっていくかっていうのも非常に気になるところでは、ありますがね、きっと多分このままで終わるのはないと思うので、きっとね、そろそろ、まあ、次の話は分かりませんけども、これからの話で、ハンクが出てきてどうなるのかっていうのもね、
なると思います。そして、カーラもね、うん、きっとカーラとかの命運もマーカスにかかってるんじゃないかなと思いますけどもね。きっとこれからマーカスがかなり重要な、選択肢を迫られるんじゃないかなと、思います。これからどうなっていくのか、本当にもうどんどんね楽しみなところではありますけども、ここら辺でね、今回は、終わりたいと思っております。ここまでご視聴いただきまして誠にありがとうございました。続き、楽しみにしながらぜひ、待っていてください。私も楽しみでございます。また次回お会いいたしましょう。それでは。